駅です。現在鴨田駅に停車をしております。到着まではしばらくお待ちください。現在2号線の上だけの電車は神戸線内大津港駅で発生いたしました人身事故の影響を受け電車に遅れが発生しております。4号線と6号線の上だけの電車は平常通り運転をしております。上田方面お乗りのお客様はこちらの電車は奥でご利用ください。次4号線には4時28分発の梅田駅が、6号線には4時24分発の梅田駅が到着いたします。こちらの電車は平常通りの運転です。上田方面お乗りのお客様、こちらの電車も奥でご利用ください。次の2号線の電車は西宮北口駅間、梅田西宮北口駅間普通車、梅田宿川駅間特急車の運行を行っております。これ開始運転を行っております。お客様、大変ご迷惑おかけしますことをお詫びいたします。なお、振り替え輸送、阪神電鉄、JR、西日本、振り替え輸送を行っております。合わせてご利用ください。本日も阪急電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。現在2号線の上だけの電車は神戸線内大津港駅で発生いたしました人身事故の影響を受け、電車に遅れが発生しております。
梅田駅です。現在、菰田駅に停車をしております。到着までは今しばらくお待ちください。現在、2号線の梅田行の電車は神戸線内大瀬港駅で発生いたしました人身事故の影響を受け、電車に遅れが発生しております。4号線と6号線の梅田行の電車は平常通り運転をしております。梅田方面お乗りのお客様はこちらの電車はお手でご利用ください。西宮北口駅間、梅田西宮北口駅間を通車、梅田宿川駅間特急車の運行を行っております。これ開始運転を行っております。お客様、大変ご迷惑おかけしますことをお詫びいたします。なお、振り替え輸送、阪神電鉄、JR、西日本、振り替え輸送を行っております。合わせてご利用ください。本日も阪急電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。次4号線には4時28分発の梅田駅が、6号線には4時24分発の梅田駅が到着いたします。こちらの電車は平常通りの運転です。梅田方面お乗りのお客様、こちらの電車もお手でご利用ください。